ボンドチャンネルをご覧いただきありがとうございます。本日はボンドカーズ名古屋より車両紹介の動画をお届けいたします。今回もよろしくお願いします。お願いします。今回ご紹介させていただくお車が BMW M4 コンペティション2021年式8900キロこちらの車両になります。白状させていただきますと、つい先ほどまで、M4 を東京店で撮ってるんで、コンペティションといえど、試乗でいいかななんて、甘い考えを持っておりまして、なるほど、予習しましたら、ちゃんと紹介してないとダメな車だっていうのを発覚しましたんで今回ご紹介させていただきたいんですけど、もう夕方なんですよね、はい、というわけで、若干駆け足ではありますけれども、M4 コンペティションの違いなんかと、あとこの車、少しいじり物ということで、そうですね、割とババババッとご紹介させていただいて、市場メインでお届けしたいと思います、まずその最初の M4 と M4 コンペの違いのところ、僕もあんまり分かってなかったですし、おそらく、購入を検討されている方であれば、結構調べた方もいらっしゃると思うんですけど、確認したことないよという方も少なくないと思いますので、改めて僕が確認してきました、そしたら結構違うんですね。違います。っていうのはまず大きなところとしては、もちろんその馬力のところもそうなんですけども、そのマニュアルがあるないっていうのが結構大きいかな、でコンペになるとマニュアル設定がないということです。そうです。ということで漏れなくオートマになる、だからもう選択肢でもうマニュアルが欲しいよという方は、コンペティションが現状日本だと選べないようになっているということなんで、今回ご紹介させていただくのもオートマのモデルになってくる。あともう一つ大きいのは4駆モデルが追加されましたよね、そうですね、で4駆モデルただ追加されたと思ったら、2駆モデルが消滅してるんですね、はい、ということで、なんかこう初期の1年ちょっとぐらいしか、今回ご紹介させていただくコンペの2駆モデルっていうのが存在しないんですよね、これめちゃくちゃ希少な車だなと思って。いやこれぞだってザ・ M4 じゃないですか。ですよね、各々その期待しているところと欲しいモデルと違うと思いますし、あとは4駆モデルだったとしてもなんか2駆モードも一応ついてると思うので、その辺をどっちにするか、ただ重量的にも結構変わってくると思いますし、その辺が大きなポイントかな、あともう一つ大きなところといえば、細かいそのオプションとか装備のところが違ってくるのかな、具体的に言うと M ドライバーアナライザーがコンペティションだとついているということで、いろいろその走りの制御のところのプラスアルファがついている。でこれが、ドリフトアナライザーだったり、あとトラックモードだったり、あとはトラクションコントロールなんかも M のものがついてくる。あとカーボンセラミックが選べるのも、コンペティションだけです。そうです、そしてあとはハーマンカーボンも標準になるということ、結構だからフルフルにするとかなり豪華な車になってそうですね、そしてあとはインテリアに関しても、カーボンインテリアパッケージを選べるのがコンペティションだけ、そしてあとはフルメリノインテリア、これが選べるのもコンペティションだけということで、結構違うのかな、オプションによっては、今回の答えに関しては、そういったオプションは結構少なめということで、特にそうですね、大きいものがついてませんね。メインのところとしては、肉であることと、あと馬力が出てるという、ここがセールスポイントになってくるかなと、で外装早速いきたいんですけども、入れ物ということで今回は 3D デザインさんのこの、ここがそうってことですか。そうです。でこっちに関しては純正のカーボンのリブ、そうですね。あとフロントマスクに関しては私からは何も申し上げません、ただ原車見るとかっこいいですよね。いやかっこいいと思います。写真だとここ強調されてますけど、はい、原車見るとだいぶかっこいいんで、興味のある方はぜひ原車を見ていただきたいと、そして早速バカバカっと言っていいですか、あとトラックパッケージ、つけるとライトが変わったりするんですけど、そうです、今回の車はついてないと、あと足元こちら、こちらが、コンペティション標準のホイールということで、そうですね、でオプションで、ホイールがいろいろ選べるのもコンペティションなんですよね、ということで通常のモデルよりかもこう肉抜きされている、軽量のホイールになっている。ただ普通の M4 も、単造ホイールなんですよね。はい、そうです。なんで強度だったり、軽さに関しても、ずば抜けてはいるんですけど、さらにそこからもう一段、軽量のものになっていると。でタイヤが2753519、でこれ、前回の M4 の動画でもちょっと喋ってるんですけど、前後異形に発電のあったということで、エアが20インチが装着されている。でこれサイズじゃあどんだけ違うんだって思ったんですけど、サイズあんまり変わらないみたいですね、で外径で4mm、で外周で10ミリ、12ミリ、違うということなんで、本当に微妙に、微妙ですね、なので、リアの そのタイヤの扁平と、だとその重量物が外に行くんで、ちょっとフライホイール効果あるかなっていう、そんな感じのセッティングの部分だと思うんです。そうですね。あともう一つ大きなものとしては、フロントのトレッドが広がっているということで、これが25ミリぐらいアップしていると、なのでフロントの接地感がかなり現行型、G 型は変わっているみたいです。あとデザイン的なものでいうと、これも前回触れてるんですけど、プレスラインが随分変わったのと、そうですね、サイドスカートもかなり特徴的になったのと、この辺もぜひ原車を確認していただきたいなと、あと窓の形なんかも結構変わりましたね。変わりましたね、
まあ、この辺はどっちかというとその上の8とかの流れにかなり似てくるかと、はい、そうですね。そしてあとは車が大きいということで、はい、全長でなんと11センチアップ、うん、全幅の方で17ミリアップ、うん、で前高の方で8ミリアップ、うん、そしてホイールベースに至っては5センチもアップしているということで、はい、ホイールベース5センチアップすると結構車のキャラクター変わるから、相当変わると思います、ね、というわけで今回試乗をお届けしたいと思います、はい、そうですね。であと今回のお車はカスタムされているということで、うん、ダウンスプリングで結構下がってますね、はい、はい、こんな感じに、うん、そしてフロントちょっと触れるの忘れちゃいましたけど、はい、ブレーキキャリパーも今回の車は赤ということで、そうです、こんな感じの。そしてカーボンセラミックも、はい、残念ながら入ってないんです。これは入ってませんね、はい、ただオプション結構するんですよね、うん、そう100万円オーバーということで、そうなんですよ、まあ、ついてたらラッキーってことなんですけど、はい、この辺は今回の車ついてない仕様になります。あとはスペーサーも入ってます。入ってますよ。スライチになってると、はい、なんで最初の欲しいものセットが、うん、全部揃ってる車になるかなと。そうですね、はい、こんな感じのエクステリアになっております。はい、続いて内装を見てみたいと思います。はい、あ、ドアハンドル結構あれですね、先代に似てます、ね、似てますよね、うん、改めて、ね、そして内装に関しては、今回のもお車オプションなしの、はい、標準の M スポーツシートということで、うん、これフルバケついてる車ってあんまりないですよね。ないですよね、あんまりね、うん、あと内装今回全部ブラックなんですけども、はい、これ青の黄色ラインが結構話題になったじゃないですか。はい、そうですね。その個体もあんまり見かけない。実際は見ないですね。はい、なんでまあ茶色というか結構明るめのブラウンと、うん、まあ、黒がメインになってくると思うんですけど、この辺は割と乗りやすいところかなと。はい、そして内装をおさらいしておくと 12.3 インチのメーターと 10.25 インチのナビ、うん、あとは3ゾーンのエアコンが標準になったり、先ほどちょっと触れましたけども、はい、ハーマンカーゾーンなんかが標準になってくると、うん、はいはい、あと内装の細かい部分に関しては試乗でお伝えしたいと思います、うん、はい、続いてエンジンルームをお届けしたいと思います、うん、はい、エンジンルームがこれ前回本当に僕反省してまして、うん、はい、先代の流れを組むエンジンだっていう風に軽くしか触れてないんですけど、はい、これ改めて調べたらもう全然違うエンジンなんですよ。おっていうのも型式がこれ変わってて S55 から S58 になってるんですね、うん、そうですね。これ何が違うかというと、まず排気量が微妙に違うって知ってました、はい、知ってました。あ、本当ですか。はい、でも大体こう省略して書いてあるんで3リッター直6って書いてあるじゃないですか、はい、はい、うん、3リッターの細かいところ見ていくと先代が 2979cc なのが、はい、この現行タイプだと 2993cc になってるんですよ、はい、だからもう排気量がまず変わってると、うん、馬力に関しては先代450馬力だったところをなんと現行510馬力ということで、うん、お510ですよ、すごい。これ先代の GTS より出てるらしいですよ。素晴らしい。で当然コンペなんで通常のモデルよりさらに馬力が出てる、はい、GTS はあれですよね、500馬力ですよね、はい、ということで大台をさらに超えてると。そして0-100に関しては 3.9 秒、四駆モデルだとなんかさらにやっぱりトラクションのかかりがいいんで速いんですけど、はい、それでもなんと4秒切ってるということで、うん、そしてこれエンジンがさっきから違うって言ってるんですけど、はい、何が具体的に違うかっていうと、うん、これまずオイルサンプル、このピストンの裏にこう冷却と潤滑のためにオイルを吹くじゃないですか、それが各気筒1個ずつだったのが2個ずつになってるらしい。っていうのも、うん、そもそもその GTS のエンジンが、うんうん、ウォーターインジェクションついてたじゃないですか、はい、そうですね、ついてました。であれで、うん、もうなんとか馬力を出してたのが、はい、今回ついてないじゃないですか、うん、それでさらに超えてきてるんで、うん、やっぱりその熱量と、はい、その辺の対策がやっぱり必要になってきてるみたい、うん、でそれを十分にするためにまずそのオイルジェットが1本ずつ追加されてる、うん、だとクランクのその止めるベッドプレートが先代アルミだったのが今度スチールになってる、うん、だ回転運動に変えるって言ってもピストンが下がるんで、はい、それが受け止められないとやっぱりダメなんで、うん、その辺の強化がされてるらしい、ね、なるほど。あとクランクに関しても、うん、まあ、M のエンジンなんでフルカウンターのクランクなんですけど、はい、それもさらにカウンター部を薄くしたりとか、はい、まあ、要は高回転ハイパワーに耐えられるような仕様になってるらしい。なるほどね。現行のとパーツ見比べたかったんですけど、うん、パーツリストで出てこなかったんで、うん、見比べてはないんですけど資料を見るとそういうふうに書いてありました、うん、相当変わってるね、はい、そしてオイルポンプに関してもかなり強化されてて、うん、まあ、結局もうサーキットまで見据えたエンジンになってくるんで、うん、はい、オイルこう偏るじゃないですか。そうですね、はい、それも偏っても吸えるような機構になってるらしいです、うん、なるほどね。なんでメインのオイルポンププラスサクションポンプも複数追加して、うん、あ、オイルが寄ってても液つかないような設計になってるってこと。まあ、歴代の M3、M4 で一番いつもネックになってたのがオイルの偏りなんですよ。ですよね、はい、それはメーカーいろんなこうしがらみというかのこういろんなことがあってなかなか作れなかったんでしょうけど、今回はバッチリと手を入れてきたという感じですね。でその辺の設計にすごく役立っているのがなんと 3D プリンターということで。なるほど。その結局その水路の設計ってものすごく複雑なんで、うん、はい、なかなかその現物作るのがすごい難しいらしいんですよ、はい、それを現代の技術で 3D プリンターでもう作って、うん、それを型を取って、うん、でそれで
アルミブロックを作るっていう、はあ、なんでかなり複雑な造形のその水路のエンジンブロックができるっていう、ね、で、まあ、熱だったりとか、はい、そういったものの対策ができているらしいです。まあ、機上であっても実際の現物に近いものとして考えられる、そういうことですね。そしてエンジンに関してはこれ、X3M とかで先に積まれてるんですけど、うん、はい、あのインタークーラーの設置場所がガラッと変わってるんですよね。うん、なるほど。結局 SUV モデルってこうタッパがあるんで、そうか、上に、うん、まあ、先代もそうでしたけど、うん、あの上にあったインタークーラーが今度前置きになってるんで、うん、まあ、その辺でまあセッティングなんかもまるで違うものが積まれてるらしいです。パイピングも変わるしね。はい、なるほど。あとビジュアル的なものも結構変わってて、うん、ちょっと武骨になりましたよね。うん、はい、そうだね、確かに。先代結構こう開けてどうやってできるエンジンだったのが、はい、骨組みっていう感じ。そうだね、確かに。こんな感じのエンジンになってます。うんうんうん、これ後で乗ってみたいと思います。はい、続いて排気音聞いてみたいと思います。お願いします。行きましょう。はい、はい、行きましょう。この辺も M 専用装備ということで、うん、このパネルが M4 コンペ、そして赤いボタン、いつもの赤いボタン、かっこいいです。ここちょっと雰囲気変わりましたね。だいぶいい感じです。はい、行きましょう。はい、あのですね、まず運転席に乗り込んで、はい、車が二回りぐらいでかい感覚します。あ、感覚的に、はい、おー、なるほど。でかい、全然でかく感じます。6シリーズ乗ってる感じの雰囲気。あ、そのぐらいの感じしますね。うん、まあ、道走ってればそうでもないですけど、うん、さっきみたいにあの、うん、取り回し、駐車場を取り回す時とか、はい、まだ慣れてないのもあるんで、うん、若干この先代より乗らされてる感がある気がします。あとステアリングがヌルヌルになったっすね。あ、そう、はい、へえ。あとはもう乗った瞬間にいろいろこう、うん、電子デバイスというか、うん、快適装備がめちゃくちゃパワーアップしてるのを感じました。うん、バックして、うん、バックモニターになるじゃないですか。はい、障害物が近づくと、うん、上からの視点に切り替わるんで勝手に。そうですね、はい、そして今回は今全部コンフォートスタートで、うん、はい、行ってみたいと思います。はい、ブレーキフィールは、うん、良好です。はい、まあ、今回カーボンセラミックじゃないんで。そうですね、はい、はい、独断こう、うん、まあ、BM そんなでもないですもんね、もともと。はい、うん、はい。うわ、やっぱ大きいな。大きく感じます。感じる。はい、そして、いや、まあ、でも全然あれっすね、こういうなんか料金所とか、うん、幅を気にする感じではないですね。そうですね、行きます。はい、やばい、早い、早いけど頭がいい。なんか多少乱暴に踏んでも全部車が制御してくれますね、これ。はい、こちらかっちゃう感じでも全くないです。あの、はい、まっすぐ行かせますみたいな制御でした ね、今。で、あと読み物で書いてあったんですけど、はい、めちゃくちゃ調教されたサラブレッドっていう。へえ。あ、そうなんだと思って。なるほど。まあ、要は普通に考えたら510馬力って先代 の GTS より出てるんで、うん、扱いにくさとか想像するじゃないですか。うん、けどなんかそれがちゃんと扱えるように制御されてるっていう、うん、であとは今回試乗車なんでそんなに回せないですけど、はい、なんかサーキットレビューみたいのを見たら、うん、なんかだいぶ余力を余してんじゃないかっていうのを書いてあるの記事がありました。あ、上の伸びが、うん、なんかもうちょっと一伸びできんじゃないのっていうニュアンスらしいです。うん、なるほどね。だからそれは最近出た CS、うん、あの辺で改善されてるのか、うん、もしくはその後に何かもっとすごいのが、うん、はい、控えてるのか分かんないですけど、うん、だその安全マージンとかのともに割と振ってんじゃないのかっていう、うん、そして足全体な感じとしてはかなりしっかりめですね。うん、そうですね、しっかりめですね。で、車が硬くなってる気がします。うん、分かります、それ乗ってて助手席でも分かります。箱がなんかよれる感じ全くしないですね。はい、あと前後ろもすごく硬くなってる感じがします。うんうんうん、あとタイヤもしかしたらあるのかな。これでも、はい、ちょっと今のあのいいですか。はい、
加速したいじゃないですか、はい、あれちょっとトラクションかかってないので、はい、パワーできてないですよね。そうですね、うん、っていうのとちょっと今回はちょっと路面のミューが低い状況なんで、はい、気温も低いですからね。そうなんですよ。おーっていう感じしなかったですけど、でもトラクションコントロールが入って介入して、その後も介入が終わってからもうワンランク、加速状況に入った時っていうのはやっぱり、ね、うん、なりました。伸びは相当ですね、うん、だからいろんな条件が整えばとんでもないスペックを持ってるんだろうなっていうのを感じましたと思いますよ。で、土が失敗したところが僕見逃さなかったんですけど、なんすか M ボタン押してなかったですね。そうですね、あそこ押してほしかったな痛い失敗しました。皆さんすみませんいやだからそういうふうにラフに扱っても多分受け止めてくれるようになってるんだと思うんですよ、はい、そうだよね。車が多分扱いにくさ全くないですね。全くない、うんうん、そして今回の車は装備もいいんで、はい、ベンチレートもついてますし、うんうん、あとは基本装備がやっぱりかなり良くなってる、うん、さっきも触れましたけど、はい、3ゾーンになってるんで、うん、これ車大きくなってるんで、じゃあどんだけ内装が大きくなってるかっていうのは僕ちょっと調べられなかったんですけど、はい、後ろもなんか若干広くなってる気がします。いや間違いなく広くなってると思います。ただ天井に関しては僕175で後ろの席に乗るとこう首がちょっと曲がっちゃうんで、はい、まあ、大人が乗るのは少しこう、うん、僕みたいな小デブだと厳しいのかなって感じがしますけど。そうですか。そしてシートももう安定です。そうですね、はい、BMW 結構です。この締め上げもできるし、うん、はい、どのぐらいですかね。結構いく、はい、いろいろ調整できますね。そんなポルシェの18ウェイとかそこまでじゃないですけど、うん、ちゃんとランバーサポートもついてて。そうですね、ここもちゃんと締め上げられるんで、うん、そしてステアリングはいつも通り太めのステアリング、はい、そしてわあ結構クイック、ああいいね、付きがいいね、うん、はいはい、クイックだけど でもちゃんと車ロールしますね。はいはいはい、うん、ああそうですね、うん、絶妙な、うん、ああでも どうなんですかね。ちょっと思ったんですけど、これコンフォートだったらもう少しタイヤ、うん、というか最初の入力少し柔らかい方が、そうだね、当たりがちょっと ね、 そうっすよね、強い感じがするね、初期の入力が。もしかしたらタイヤ温まったりすればもうちょっと違うのかなという気がします、うん、はい、はい、じゃあとりあえずコンフォートで C1 コーナーに、はい、うん、乗りやすい、乗りやすいね、乗りやすいねっていうのおかしいけど、普通だねいやいやいや、分かりました、分かりましたっていうか、そんな短時間の試乗で分かった気になるわけじゃないですけど、うん、なんか先端よりすごく洗練されてるっす、うん、あ、それはありますね、調教されてる感じがします、はい、で排気音一つ取っても結構静かになったじゃないですか、うん、マフラー閉じてる状態、はい、その辺のこうコンフォートとか使いやすさとかにすごいこう進化してる気がします、うん、そうですね、でもちろんそのスポーツの方も進化してるんでしょうけど、うん、ちょっと一般行動レベルでは先代であってももう使い切れないレベルだと思うんで、はい、圧倒的に乗りやすくなってますね、うんうん、あと心なしか静かになってる気がするんですよね。そんなことないのかな。静かになったの全体的な静粛性ってこと。そう、あーロードノイズは聞こえるんですけど、はい、車のなんか他の音があんまり聞こえにくい気がするんですよね、外の音とか。あ、それはありますね。え、だからコンフォートはすっごいコンフォートですね、うん、じゃあ M ボタンもしていいですか。もちろん、はい、あめちゃくちゃ使いやすくなってますね、うん、めちゃくちゃ使いやすくなってるんですけど、うん何って何僕のあくまで個人的な見解ですよ、はい、もうちょっと荒々しい方が、うん、っていうかもうちょっと荒々しいのを期待してたっす。あ、これ M2 をしてあれですかね。そうですよ、 M2 じゃないからです。 CD コントロール制限ですよ、はい、うん、これもう一個上の M のもう一個上のやつって、うん、ステアリングとブレーキが今スポーツになってるか、うん、じゃスポーツでそのまま、うん、あ
あれ何ですか。ですね、はい、状況から説明しますね、うん、今日午前中に載せていただいたのが、うん、マグラーレン 600LT なんですよ、はいはい、もうなんかカートにカウルがついたような車じゃないですか、うんうんうん、はい、それからすると、うん、ものすっごい乗りやすい、本当にそうですね。これだからどうなんですかね、みんなのリアクションとしては。僕その今助手席なんですけど、はい、目つぶって乗ってたら何乗ってるか分かるかって言われたら絶対分かります。あ、はい、間違いなく M3 か M4 だなってのは分かります、はいはいはい、それはなんか雰囲気ですか、車のロール感とか、はい、なんか分かります、はい、とんがってなさすぎるっていう、はいはい、っていうぐらい僕は BM らしいいい味が出てるなってちょっと思っちゃいました。なるほど、はい、僕的にはこの調教されてるっていう言葉がもうベストマッチだなと思います。あ、はい、そうですか、うん、でスポーツでも割と足動くんで、うん、はい、そんな不快な硬さではないですね、うんうんうん、まあ、全然乗れちゃう。今スポーツプラスにエンジンと車種をしました、はいはい、あ、全然硬い、うん、うんうん、車はめちゃくちゃ進化してますね。進化してるね。だこれサーキット走らせたらめちゃくちゃ速いと思うんですよ。なあ、確かに多分、うん、ある一定の速さまでってどんな方が乗っていても持っていける感じっていう。あ、そうですね、でしょうね。そこから上は多分調教されたサラブレッドを解き放たないといけないんですよ、はいはい、だそこができるかできないかじゃないですか。はいこれですね、はいはい、あ、これですね、はい、これですね、まさに。あ、これあれ、これモード連動できるんですか。できます。僕の個人的な要望としては、うん、スポーツプラスぐらいのこの硬さ、うん、とこのエンジンレスポンスをもうスポーツにしてもらって、はい、もう漏れなくバルブが開くようにしてもらった方がしっくりきますな、はいはい、あ、でもなんかその加速した時とかの動きもすごいなんか滑らかになってる気がします、うんうん、多分あれでしょうね、いろんなこう理由でホイールベースがでかくなってる、長くなってる、トレッドが広くなってるじゃないですか。でトレッド広いばっかりじゃ車ギクシャクしてしまうでしょうから、クイックすぎたりとか、なんで結果トレッドも長くなってって大型化してるんですけど、それのこういい感じで相乗効果というか、クイックさを残しつつ、はい、クイックさを残しつつ安定性でも、さっき最初にツッチが言ったように、はい、前後のこのレート、はい、ボディの冷凍っていうかフレームの冷凍っていうか硬さっていうんですかね、はいはい、それはしっかり確保しながら伸ばしてるっていうことじゃないですか。当然伸びてくれば歪みやすいというか、はい、たわみやすい、はいはい、ね、冷凍緩くなりがちですけど、それはしっかりこう BM らしいですよね。セッティングを冷凍高めにして硬くして、今その話を聞いてすごいしっくりきました、うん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 、それっすね、うん、なんかこの前後の動きがこうすごい滑らかになってるのも、うん、オイルベース伸びてるからですね。そうですね、多分、うん、だから足は硬いんですけど、このギャップをこういなす時の跳ね方って今までの M4 とは違いますよね。そうですね、だから前のその DTM チャンピオンエディションとかって余計こう硬さが強調されるというか、助長してるというか、なんていうんですかね、当たりが強いというか、はい、分かります、うんうん、だから箱自体、ロールケージで箱自体も締め上げて足も締め上げてっていうんで、ほんともろサーキットスペックなんで、やっぱ一般市販車としてのスポーティーカーっていう部類ではないのかなっていう、そこでちょっと僕は感覚的に BM から外れてんなって思っちゃったんですよ、うん、いや今その話を聞いて最初のその車が大きく感じるっていうところが、はい、こういう車の動きにも影響してんだなっていうのを再確認しました、うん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 、だから多分キャラクターが変わってるように感じるんだと思うんですよ僕は。確かにね、それありますね。ありがたいことに先代は結構いろんなのを教えていただいたんで、はい、それこそその激しい方のチャンピオンエディションとか、うん、あとはいじってるのとか、はい、カブリオレとかも乗らせていただいたんで。そうですね、なんとなくこう結構シャキシャキしてシャープなイメージあったのが、うん、割とこう本当にこう ゆったりしたって言ったらですけど、うん、滑らかになった、はい、
ただやっぱりそのボディの硬さだったりだとか、うん、エンジンのそのパワーの出方だったりだとか、うん、さっきの加速の時とその一瞬のこうトラクションがしっかりかかった時のこの前出方とか、はい、はやっぱりこう秘めてるものは試せないですけど感じれますよね。そうですね、まあ、はい、最近2シリーズの勢いすごいっすよね。すごいよね。昔の本当に M3 のなんかポジションになってきてますよね、うん、サイズ感は若干違えど。そうですよね。あ、そういうことなんですかね。なんかそんな感じします。なんかベースになってる2シリーズもボディバリエーションも増やしてるし、多分コンパクトかコンパクトかっていうかあのそのコンパクトセダンっていうか、その今まで3シリーズが担っていた役割を2シリーズに引き継ぎながらみたいな感じなのかな。4シリーズっていうよりかは、うん、4.5 シリーズまでいかないですけど、あ、はいはいはい、なんか 4.3 シリーズぐらいになったイメージがします。あ、分かりますね、はい、ボディサイズもそうだし、なんかその、うん、なんですかパワーの感じとか、はい、その装備だったりもそうだし、うん、いいですね、はい、なんか今それが今パッと感じとして、うん、はい、座布団いただいてもいいですか、はい、うまいことおっしゃるなと思いましたよ私、はい、さっきっていうか先ほどその沖の撮影でさ、表でこう2人でいろいろ話しながら撮影してるわけじゃないですか。その時に僕ちょっとどのタイミングで言おうかなとかって結局言わなかったんですけど、例えばさっきのガラス、リアガラス、あのクォーターガラス、Cピラーのカクッカクッとした付け根あたりとか、あとはルーフ、カーボンルーフで当然こうなんていうのかな、凹凸があるというか、こう空気抵抗とか補強の部分でいろんな形状になってたり、一つ一つあるじゃないですか。ドアミラーの形状とか、あれ全部こう見てると、あのでっかいキドニーグリルって OK なんですよ。あ、なんかね、わかります、通じてるような、わかります、その、はい、立体的な形、特にこのミラーの形と、あとエアディフューザーのこの縦のこの、はい、今までってこうなんか斜めのラインっていうイメージだったんですけど、そう、うん、それがもう縦になったじゃないですか。そうで、角を取ってなんとなくこういろんなところをスランとさせるというか、はいはいはい、ちょっと穏やかなカーブを描いてっていうのが BM のイメージだったんですけど、やっぱりこの形になってキドニーグリルがあれになって、まあ、4シリーズとかもそうなんですけど、はい、なんかこうキドニーグリルだけ見ちゃうとちょっと違和感あるんですけど、はい、車全体を見るとつながりをすごく感じますね。だ、本当実写見ると違和感ないですよね。いや、ないですね、はい、写真に戻るとなんか強調されてますよね。そうなんですよね、なんかこうそこばかり損してる感じが、ね、はい、撮られてしまうというか、なんかフューチャーされるところが多いので。だからネットではいまだに先代のこのバンパーをこうつけた、うん、なんですか、うん、レンダリングの画像とか出てきますもんね。あ、そうなんですね。8シリーズのバンパーこう移植した、うん、実際やろうと思うとフェンダーのラインも違うし、はい、ボンネットがこうグリーン合わせてちゃってるじゃないですか。そうですね。だから多分社外で出てこないのはそういうことなんだろうなっていう。なるほど。全部変えないと。なるほど。だとフェンダーとかとつじつまが合わなくなっちゃうんで、うん、なかなか多分できないんじゃないかなっていう。じゃあちょっと最後カサテラ出口まで。はい。いいですか。いいですよ。やっぱりやばいっすね。いや、やばいっす。いや、でも全然あの受け止めてくれるんですよね。安定感は半端ないですよね、うん、最初に 46M3 乗った時の衝撃、うん、はい、なんだこれはっていう、うん、私個人的にはなんていうんですかね、これはとても嬉しいことなんですけど、はい、30M3 から歴代 M3 って全て順序通り乗ってきてるんですよ。あ、そうなんですか。はい、30M3 しかない時代から車になって、はいはいはい、ですぐ、36ですね、はい、36M3B が出て、はい、後期 M3C が出てっていう全部順番に乗ってるんですけど、はい、もう間違いなく進化してるんですけど、さっき言ったように懐深いっていうのは、はい、もう初代の M3 から何ら変わんないです。へー、うん。そして石川さんいいですか。どうぞ。全部コンフォートにしたら、うん、バルブ閉じて、うん、440になりました。はあ、もう
うちょっととんがってほしかったな。でもあそうですか、はい、うん、あのこれがっかりされるといけないから、はい、あの難しいんですけど言い方として、M3 が特別なモデルだったっていうのは、はい、初代 M3 のみです。はい、2代目 E36M3、はい、30だけです。で、2代目の E36 からは、うん、トップオブ3シリーズだと僕は思ってます。あ、そういうことですね、はい。なので、さっき言ったようにとんがった DTM だったり、あ、はい、46M3、それが昔のその30でいうところの、はい。M3 そう、うん、評価は全然あのいやもちろんそうですよね、はい、めちゃくちゃいい車だと思うし、はい、今回改めて乗ってやっぱり FR だなっていう、はい、思いました、うん、で4駆になると多分もっと安定性が増すってことですもんね。そうです、間違いないですね。僕はでもこうどの今のところですけどどの方も M3 も M4 ももう最高だと思ってます。いやめちゃくちゃいい車だと思うんですよ、ね、うん、いいですよね。そうですね、だから多分その車重が100キロぐらい重くなったのもボディが大きくなったのも、うん、多分そういうことなんですね。僕の多分思ってたのと違う、うんうん、多分メーカーの人たちは正常進化と して、ねね、作ってるんだと思うんですよね、うん、だって初代6シリーズより大きいんですよ。そうだよね、はい、アップデートできてなかったすいません、はい、いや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 、でもいい車です、ね、うん、いい車ですね。別にあのフォローする感じじゃないですけど、いやいや、うん、はい、うん、本当いい車です。いやでもそういうことなんですね、今本当になんか車のその進化って、うん、そうでしょうね、はい、本当だから加速してる気がしますよね、進化ってなんか、うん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 、確かに昔のその次のモデルってなんかこんなに変わんなかったじゃないですか。そうだね、はあ、それこそ90年代僕免許取った時なんかもうそう、うん、まるでガラッと変えてくるとか、うん、なんかそのサイズもなんかめちゃくちゃ変えてくるとかって、うんうん、あんまりなかった記憶なんですよね、うん、だからどこをスタート地点で何を見てきたかでだいぶここの今回の変化は受け取り方が違うのかなっていう、うん、そうですね。僕最初 あの外の紹介でもちょっと触れたんですけど、うん、もうエンジンがめちゃくちゃ実はやってある、うん、はい、4シリーズ、うん、もう期待値めちゃくちゃ高かったんですよ、うんうんうん、はい、そしたらそのエンジン以上になんかその車 その大きさとか、うん、はい、味付けが変わってた、うん、多分そっちの変化の方が大きかったです、うんうん、なるほど。でも今の時代思ったんですけど、なんかもう車買う時代じゃないなと思って、うん、エンジン買う時代だなと思って、うん、わかります？わかります、はい、終わるじゃないですか。そうですね、はい、この S55 からの S58、はい、はい、このエンジンと味付けを買うだけでも価値あるなっていう。本当だよね、うん、もう毎回さそういう話になるけどさ乗っとかないと今。いや本当っすよ、うん、それは思いますね。ましてはこの時期にマニュアルを出してくれた BMW 万歳ですよ。いや本当だよね、今回はないですけど日本、うんうん、はい、本当だよ、そこを期待に応えましょう、うん、メーカーの期待にですね。ありがとうございます。ありがとうございます。いや今回本当勉強になったっす、うんうんうん、はい、じゃあ最後になりますけども、うん、全然変わってましたね。やっぱり全然変わってるね。あのちょっと反省しました最初で。そうです、しっかり反省してください、はい、ぜひこれが、うん、あのまあ、分かってる知ってるよっていう方も多いと思うんですけども、はい、はい、今回改めて見直したっていう方がもしいらっしゃいましたら、ぜひぜひ実車を見ていただいて、うん、はい、興味を持っていただけるといいんじゃないかなと。そうですね、はい、どうぞ、はい、ぜひ土方店長にご相談いただければ、まあ、プラスアルファなんかもできますので。もちろんです、はい、ご相談くださいというわけで、ボンドチャンネルのチャンネル登録とあとは各種 SNS のフォローもよろしくお願いいたします、うん、最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。